艦隊は天皇制の引力圏に入った。あたりには巨大な基地の残骸が漂っている。我々は革命軍上層部の命令に従い、この中域の調査を開始した。その時、不意に残骸の陰から地球連合軍の艦隊が現れた。私は今日疲れつつ、直ちに戦闘態勢を取るように命じた。作戦エリアに到着しました。提督、艦隊の布陣をお願いします。それでは提督、お願いします。提督、敵影を発見しました。提督、you
提督。We'll be right back.
提督、この作戦エリアを鎮圧しました。我が軍の勝利です。吸収してきた地球連合軍の艦隊を撃退した。クロフォード中尉は敵艦隊が我々を待ち伏せしていたように見えたという。彼女は暗にキースンが裏で手を引いていると言っているようだ。私はクロフォード中尉の考えに同意した。敵艦隊は我々が来ることを知っているようだった。しかしもしキースンが関係しているとしても、我々の艦隊を襲わせる理由は何だろうか。その時、上層部から通信が入った。天皇制の衛星オベロンの鉱物採掘労働者が地球連合政府の軍政化に反発し、制御コンピューターを破壊したため採掘施設が暴走しているという。この採掘場は革命軍の影響が大きい外惑星方面の中にあって、数少ない地球連合軍の影響下にある施設らしい。我々の任務はこの機に乗じて暴動を鎮圧し、採掘場を革命軍の影響下に収めることである。急ぎ艦隊を天皇星の衛星オベロンに向かわせることにした。